なぜエアバスはサイドスティックを採用したのか。ボーイングとエアバスは有名な旅客機メーカーですが、大きな違いがあります。その一つは操縦桿がヨーク方式かサイドスティック方式かという点。エアバスもかつてヨーク方式を採用していましたが、A320 で初めてサイドスティックが導入され、現在に至るまで同じ方式を採用しています。フライバイワイヤーを取り入れたエアバス機ではデジタル的に制御が行われるため、従来のヨーク型を用いる必要がなくなりました。また操縦ミスを防ぐ保護機能の搭載にはサイドスティックの方が合理的だったこと、正面のケーキが見やすくテーブルなどを配置しやすくなったことはヨーク方式にないメリットです。ただ機長と副操縦士のどちらが操縦しているのか分かりにくいというデメリットもあります。ヨーク方式とサイドスティック方式、どちらにも一長一短があります。皆さんはどちらの方がお好みでしょうか？以上、キュロンでした。